柔らかい。うん、あ、おいしい。うん、うん、うん、あ、そうね、おいしいよ。あ、ではそろそろ行きましょう。はい。 あ、そうそう、この間来た時もあったんだけど、あれあれなんだと思う？なんか水しぶき。涼しいってこと？まあね、涼しいってこと。でも濡れるよ。あ、傘ごめん。大体ちょっとやってみよう。私傘持ってるからいっか。どう？どう？涼しい？じゃあちょっとだけ。あ、涼しい。でも傘で濡れるね、結構ね。涼しい。これいいね、こういうの置いてあってね。ここもね、下になんか同じだ。同じね。じゃあこっち行きますよ。もう浅草寺のおみくじは今日しか入ってないんじゃないかっていうぐらい今日が出るという噂なんですけど、ちょっと試してみましょう。チャレンジしよう。100円入れます。やっちゃいますよ。やっちゃってください。何番だ。私も入れて。出てきた。なし、2番。あ、こっちだ。うん、じゃあ伊勢のせでさ、オープンしようよ。せーのーせ。あ、久しぶり。あれ、あれ噂の今日じゃないね。私たち噂の今日じゃなかった。小吉と吉、わー、やった。なんだろう、結構手厳しいことが書いてある。小吉は願望、努力し続けることで必ず叶えます。病気、長引くが後に回復するでしょう。待ち人、遅くに現れることでしょう。なくし物、出てこないでしょう。付き合い、控えましょう。新居、ともに悪くない。新築、転居、ともに悪くないでしょう。旅行、うまくいくでしょう。旅行行こう。旅行行こうか。そうな、旅行行こうよ。ね。でもとりあえずは結んどかないと。結んどこうか。結んどこう。いいやつは持って帰った方がいいとか。あ、今日のみを結びくださいだ。じゃあこれは持って帰った方がいいんだね。なんかでもすごい知らなかった。なんでね。ね。私もずっと今日しか出ないって聞いてたから。そう。なんで今日が出ることで有名なんだけど、ちなみに私は小さい頃今日が出ると遠慮なくもう一枚引いて吉が出るまで引いてました。とりあえず良かった。テンション上がった。テンション上がったね。煙浴びるやつ。これがね、煙じゃないんだよね。試着で手を清める。違うの。そう、はっきり手を清めますよ。上手。でもないね、試着が。あ、もう終わりだからかもしれないね。そんなことが時間が。じゃあちょっと洗った感じで。洗った感じで。エアーで。洗いました。清めました。え、あれがそう。煙知ってる？体の悪いところに。本当はそこでお線香を買って、ここに刺して、そして煙をかぶるのね。そう、なんか体の悪いところとか頭良くなりたいときは頭にやるとか言われてて、あ、風があっちに向いてるからあっちに煙がいってる。煙をいっぱいかぶって頭良くなるようにいっぱいかぶります。もうこれでバッチリ。
これでバッチリです。皆さんもいっぱい煙かぶって皆さんの頭お利口になって頭突っ込んでるよでは、あ、閉まっちゃったね。だからあっち行こう。あのあっちにですね、浅草神社っていうのがあるんだけど、これも江原さん情報ですが、浅草神社はパワースポットだって言ってて、で行ってみたらすごいいいところで、みんなここ来るじゃん。まさかあっちに神社あるって知らない人が多いのか、結構空いてて。全然知らない。知らないよね。駆け抜けた時も知らなかった全然全然なんか、そう、浅草神社に土曜日とか日曜日なのかな、来るとたまにお猿さんがいて、うん、お猿さんがなんか芸をやってくれるの。すごいね、可愛いお猿さんで。そう、今日はいないかな、平日だし。私ハワイにこの間行ってたじゃない。で、御朱印帳っていうのを初めてハワイで買ったの、はい、ハワイの出雲大社、はいはい、で今日は一応それを持ってきて、で、まだやってたら書いていただこうと、御朱印やっていただこうと思ったけど。ハワイに御朱印帳？そう、ハワイに神社があったの。ハワイと神社がなんか結びつかないね。あ、ここです。ではお邪魔しますってね、礼をして、ね、端っこを通ろう。端っこを通って、はい、もう社務所も閉まってるね。また今度だ。初めて？なんか良くない？急に静かになるでしょ、うん、そう、急にね、静かになるんですよ、ここに来ると。か、今コロナで社務所が早く閉まるんだ、確か。もうちょっと早く来た方が良かった。うん、でももうちょっと早く来たら暑いから。確かに。いい、暑いからいい。またここで手を洗うとこがありますが。あ、ここは洗えちゃう。洗えちゃう。あ、でもやっぱりあれ置いてないね。希釈置いてないね。ね、コロナウイルス対策だ。へえ。じゃあ軽く手を洗いますか。口を清める。口を清めたいとこだけど、なんとなくコロナ対策やめときましたではお参りしましょう。なんかさ、神社にさ、お参りの仕方あるって言うじゃん。いろんな説があるけど、どうやってお参りしてる？いつも、で、その後はお賽銭を入れます、で、願い事を言います。そこ、それなんだけど、なんかこれは私もどれが正しいかわからないけど、願い事はしないで。しない？うん、わかんないよ、私もそんな専門家じゃないからね。 無の状態で、うん、名前と住所を言って。聞いたことある？聞いたことあります。名前と住所を言って、何々神社の繁栄を心よりお祈り申し上げますって言って、お参りするって。浅草神社の繁栄を心よりお祈り申し上げますって言って、繁栄をお祈りすることがお参りなんだって。へえ。なんか名前と住所はそう、神様が覚えきれないから、ちゃんと名乗りなさいっていうのは聞いたことある、そうそう、
らしいよね。早速今日は皆さん知ってるかな。なんかちなみにお賽銭の金額もなんかこう言っちゃいやらしいけど、まあ神様へのお布施なので多ければ多いほど実はやっぱりいいらしいっていう説があって、でもそんなにたくさん入れれないのでだいたい1000円ぐらいにしてます。奮発して、はい、では包むのないね、お札このまんま入れちゃおうか。ちなみに投げちゃいけなくて差し出すんだって、こうやってちょっと遅かった言うの。差し出しました。で、皆さんの分もお参りしました。皆さんの住所は分かんないからゆきちゃんと浜翔さんと皆さんと一緒にお参りに来ましたって言いました。はい、あ、私ここの空気本当に大好きで、すごい癒される。癒されますね、ここ柳とかも綺麗だしさ。はああーでも本当空気がいい。空気いいよね、ここ充実した、私の中では。あーなんかどっかでお茶しようか。お茶しましょう。ねえ、私はこの浅草神社をゆきちゃんと浜翔さんと皆さんと来れてすごい充実したんだけど、ちょっと喉も渇いたしどっかお茶しようか。お茶しましょうね。はい、あー楽しかったね、楽しかった。夕日も綺麗、うん、これ五重の塔あるじゃない。本当だ、この五重の塔夜すごいライトアップされて綺麗なんだよ。それ見たいね。もうちょっとだ ね、 だね。じゃあ私たちはこれからどっかでお茶して帰ろうか。お茶してビールして。ね、またじゃあ次回は、どうしましょう。違う場所でぶらり散歩、うん、東京のあちこちをちょっとぶらりしましょう。ぶらりしよう、うん、ね。ゆきちゃん今日ありがとう。とんでもない、また参加しちゃう。本当ありがとう。浜翔さんありがとうございました。皆さんもありがとう。また一緒に遊びに行きましょう。バイバイ。バイバイ。Ha ha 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 ha!